まずはお湯を沸かします。チキンラーメン、熱湯をかける場合3分、鍋で煮込む場合1分です。沸騰してきたのでチキンラーメンを入れます。おっと、はい、熱湯で、で卵をここに乗せます。はい、1分経ちましたので開けます。はい、だいぶできました。はい、美味しそうに出来上がりました。いただいてみます。おお、これは卵2個にしちゃいましたよ。おお、すごい。おお、いいね、いいね。はい、いただきます。うん、おいしい。お湯は最初ちょっと少なめの方がいいと思います。味が濃かったら水を足す、お湯を足す方がいいと思います。うん、これはおいしい。